冗談冗談やってんねん。大阪弁で記者会見こっちが困る。冗談の構え弁どうぞね。何やってんの。その冗談と頼むわ。なかなかやるな、ポリンゴ。カーテン破いたらお母さんに怒られるぞ。ほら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 これこって飽きないな。ほら、うるさいな。あ、俺のハーモニカ、テレビが聞こえないじゃんか。走んなよ、ポリンゴ。もうこら、さすがみかんの子、音楽もやる。こいつちょっと目離すと何しだすかわかんないんだから。まあまあ、それが子供っていうもんだ。元気な証拠だ。お父さんは昼間いないからそんなことが言えるんだよ。こいつのせいで僕たちひどい目に遭ってるんだから。ひどい目？じゃーん、見て。あら、これね、グライダーと同じ構造だからプロペラなしで飛ぶんだ。すごいじゃない。広場で飛ばしてくる。俺も行く。ポリンゴのバカ。まあまあ、相手は子供なんだから。そんなこと言ったってさ、初めから作り直しなんだよ。俺なんてさ、もっと大変だったんだから。アイシュキュリーム、シュキュリーム。ほんま、人間語や。さすがコリンゴね。でもさ、今のところ喋るのは全部食べ物の名前ばっか。バニニャ、キャハメロ。ほんまや、食い意地の張ったとこもみかんそっくりや。またあいつら来とるな。お前妙な鳴き方だな。バニニャ、バニニャ、バニニャ、バニャニャと聞こえたような。バニニャ、あああああ、うるさい。桃じきり、静かにしなさい。ゴリンゴ、人間語は他の人間の前で喋っちゃダメよ。こいつ全然わかってないよ。それはハラハラしたな。ハラハラなんてもんじゃなかったよ。それだけじゃないわよ。お母さん、どうしたのその顔。コリンゴのせいで化粧品買う羽目になったの。5万円もしたのよ。5万、なんだそれは。もう奥様、パックもマッサージもなさってない。忙しくて。それは大変大変ですわよ。ほっとくとしわくちゃになります。これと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 、このクリームなんかおよろしいですのよ。これだけ揃えればあなたも美人になれる、さくらんぼ印の有料化粧品。ぜひどうぞ奥様。私には贅沢でいただけませんわ。そうおっしゃらずに奥様。いいえ、本当に結構ですか。はぁ、あ、まあ、コリンゴ。まあ、かわいい子猫ちゃん。キュッキュッ、ずいぶん変わった鳴き方ですわね。キュッキュッキュリーム。キュッキュリームって言ったかしら。これいただきます。全部ください。5万はないだろう。5万は俺の小遣いより多いじゃないか。ドロマーニュ、ドロマーニュ。コリンゴ、ちょっとみかん、コリンゴって口が悪くない？そう、みかんに似たな。ま、無邪気でいいじゃないか。でもいたずらすぎる。子供はわんぱくなのがいい。元気が一番いいことだ。
コリンゴ、お前それ大事な書類が明日得意先に提出するんだぞ、このいたずらのバカ猫。大人げない。そうだよ、子猫じゃん。しつけがなっとらん。親が悪い。親出てこい。親って、俺ね。確かに子供は親の姿を見て育つって言うわね。そんなみんな俺のせいだって言うの。あい、よくたよくたにゃん。まあ、じゃあ僕がにゃんだ。じゃあ医者がにゃんだ。お父さんの真似よ。俺は知らんぞ、知らん。妙いっぱいだけ。そっくり。にゃーわし、にゃーわし。みかんの真似だ。というわけでさ、コリンゴは当分外に出さないことにした。なるほど、周りがハラハラするよってな。徹底的にうちで教育するんだって、お父さんが張り切ってるんだよ。トムのお父さんがか。そう。みかん、それはちょっとおかしいのとちゃうか。ええか、コリンゴの親父はお前やで。お前が親父としての威厳がないから舐められるんやないか。ちゃう、舐められてる。それじゃどうすればいいの。そりゃ教育や。徹底的に猫として教育するんや。父としての威厳を示すにゃ。そうだ、威厳だ、父の威厳だ。お前たちたまにはいいこと言うよ。親になっても単純なやっちゃ。全然いけんにゃい。煎茶の場合ですと、お湯は90度でよろしいのですけれど、玉露は60度のお湯で入れます。お茶が入りましたら、お客様には静かに、お茶がドボッとこぼれないようにお勧めいたします。何があろうとも決して取り乱すことなく、優雅で本当にそうよね、コリンゴちゃん。わかりましたか。これな、いい酒なんだ。会社の後輩にもらったんだよ。大変大変、今日は家族みんなでぶっちぎりがあるんだ。ダメよ、こんな下品な番組。ぶっちぎりほら、しばらくはコリンゴの教育にいいものしか見ないの。チェ、つまんないな。お言葉も生活態度も上品に丁寧にね、コリンゴちゃん。さ、鬼干しを召し上がれ。テレビがダメなら酒しかないな。みかん、さ、一杯行きなさい。みかんちゃん、おしけ。コリンゴ、静かになさい。いただきます。ぎゃー、これはいけますな。お父さんもどうぞ。悪いな、いただきましょう。はあ、やっぱ酒なんてかしこまって飲むんじゃないな。みかん、パーッと行こう、パーッと。パーッと行くにゃ、お父さん、みかちゃん。あなた、やっぱりダメか。大丈夫です、お父さん、ご安心ください。コリンゴのことでは大変ご迷惑をおかけしましたが、明日から私が責任を持って猫として教育いたします。父の威厳を示せば、コリンゴも私を尊敬します。猫には学ばなければならないことがある。コリンゴ、それをお前に教えるぞ。それをしっかり身につければ、俺のような立派な猫になれる。それじゃあコリンゴ、猫道その1、木登りの極意を教える。木登り？みかん、その気はあかん。志が低すぎます。都会の猫はこれやから困る。そうにゃ、あいつら。あれや、あれがいい。
コリンゴ、お前の父ちゃん木登りの名士や。猫の中の猫や。父ちゃんのかっこええとこ、いやー、見とくんやで。みかん、早く。わかったよ。どないしたんや、みかん。もっと機敏に、美しいフォーム、フォーム。何がフォームだ。この頃木登りしてないからな。どうだコリンゴ。次2回転ジャンプ、木から木へ飛び移るんや。あのな、お前ら、俺は猿じゃない。みかんちゃん、みかんちゃん。みかんちゃん、もう分かったよ、やるよ。やればいいんだろ。仕方ない、飛ぶか。みかん父ちゃん頑張れ。いけ、ジャンプだ。何がジャンプだ。ダメ、父ちゃんやな。にゃん。猫道極意その2、スズメ捕りを教える。にゃん。スズメを捕るのはタイミングだ。にゃいみんご。今度は俺たちも一緒にいいとこ見せるにゃ。え、ボタンも。やろう。久しぶりで猫の血が騒ぐで。今だ。父親の面目丸つぶりや。なんぼいいとこ見せる言うたかて、あいつはな。俺餌取られたことある。コリンゴ、俺があれを取って見せるからな。なかなか正解や。ヒョウのような身のこなし。俺もやる。あのカラスには恨みある。ブーブー。おー、なかなかすごい豚のようや。え、ワイもかいな。しゃあないな、ワイはカラス嫌いなんやけどな。責任持ってコリンゴをしつけるんじゃなかったのか。コリンゴ、これ。ミャーじゃない。もう怒った。少しは懲りたな。
コリンゴ？コリンゴ？大変だ、外へ出て行っちゃったのか。コリンゴ、コリンゴ、コリンゴ、いないわね。元気だからね。ミカ、どこ行ったのかしら。コリンゴ、コリンゴ、そうだ、ミカ、どうする気だわ。車で町中一回りしてくる。コリンゴ、必ず見つけてやるからな。おとなしくしてるんだぞ。にゃーにゃ、にゃーにゃ、待ってよ。コリンゴでしょ、リンゴ、リンゴ、コリンゴでしょ。コリンゴ、もう叱らないから帰ろう。もう帰れない、わけわかんない。この子迷子だ。迷子？うちがわからなくなったんだよ。お前もそうなるとこだったんだぞ。迷子か。泣くなよ、泣くなってば。うちの人心配してるだろうな。しゃべるにゃいが二つ二つ。電話だ。電話の番号が分かったんだよ。だけどお金がないよ。よし、お金を探そう。あ、違う、それは瓶の蓋。これボタン。すごいだろ、お前のお父さんは字も読めるし電話もできる。はい、山口でございます。あ、山口さん、こちらみかんと申します。みかんって果物屋さん？あ、草薙と言いますが、お宅の坊ちゃんをお預かりしてます。誘拐！違いますよ、坊ちゃんは三丁目の公園です。迷子になってるんです。まあ、よっちゃん！ママ！あら、草薙さんはもう帰られたのかしら。お礼を言おうと思ったのに。ねえ、あなたたち草薙さん知らない？知らないか、猫だもんね。行こう。あの猫ちゃん、コリンゴっていうの？みかん、バイバイ。え、みかん？さっきそういえばみかんって。しゃべるにゃーにゃ、にゃーにゃ。まさか。さあ、よっちゃん帰ろ。今日はパパが早く帰るって。コリンゴ、よかったね。パパ、ママ。はあ、甘えん坊。もうダメよ、勝手に一人で出かけちゃう。パパか。コリンゴ、お前もいつかパパって言ってくれるよね。ん？まあいいや、俺はお前のパパなんだもん。にゃーん。よいしょ。さあ、帰ろう。コリンゴ、みんな心配してるよ。君がそのうち僕を追い越して。
さんがいなくなっちゃって、残された俺たちはどうすればいいの？この次のお話は、留守番は猫の手も借りたい。お母さん早く帰ってきてよ。